こんにちは、ココです。今、多肉たちはとっても元気で生き生きしています。私のズタボロの心をそっと癒してくれる可愛い子たちです。今日もしんどいことがありました。できればこの子たちのそばにいてずっと見ていたいと思う毎日です。そんな可愛い子たちを紹介します。扇風機のあれよせ上、親子モンローの可愛いこと、ピンクルルビーも真っ赤、ゴーラムも綺麗、キウイは蛍光ピンクです。周りに小株もいっぱいつけて、高砂の大きな双子のモーニングピンクも愛らしい。アリジェ、マネーメーカー、ホワイトシャンペーン、ザラゴーサハイブリッドの花芽はもう取っても良さそう。桃太郎、この星型のお花は姫秋麗です。ベリーハート、シルエット顔面割れ、ローラ、ネオンブレイカーズ、鬼の花芽はプロリフェラ、芝生がボロボロなのは気になるけど癒されるな。見せ場や、つぼみがたくさんついています。ルビーネックレスは疲れ知らず、サファリ寄せ植え、雨ざらし中なのでキリンさんは捕獲中、カットしたサンライズマム小株が出ています。大きくなってね。トビ、ブラックチップ、これはカランコエ、サファリ寄せ植えを引き立ててくれています。ブロンズ姫、白ボタン、普及種ポイポイ、パープルディライト、2つになったね。ベニチゴ、蜜です。火祭り、こちらのベニチゴは緑ですね。乙女心、カットして脇芽待ちです。乙女心の森、ピックが埋まらないよう長いものに変えました。これでもかってぐらい赤ちゃんつぶつぶが出ています。頭カットしたら相当量出そうなのでそのままにしています。夏越しできるか心配です。こんないっぱいのつぶつぶ見たら元気出るわ。クーペリー、パープルヘイズ、花芽カットしました。マサイの矢尻、巨大化しています。姫秋麗、狼と羊が仲良く暮らす楽園寄せ植え、苗が育ちすぎて居住スペースが狭くなっています。
去年春作った時は芝生スペースがこんなにあったのに。なんでなん？狭くないか？肥料でのびのびしているところに日当たりもベストとは言えなくて。ハニーピンク、大きくなってる。テディベアは頭カットしたいな。ピンクルルビー大好き。かわいいお家の屋根が隠れてもったいないな。セダムが伸びて微笑ましい。スノーバニー、ヒューミリス×ラウイ、ラウイ×シャビアナ、サラン、アルロビー、モンロー、後ろはロゲルシードドランタリスはお花祭りが終わって花芽をカットしました。今頃また花芽が別のところから伸びてきています。咲いたら枯れちゃうのにさ、来年まで待ってくれたらいいのに。いいよいいよ、咲くまで見届けるよ。この鉢、綺麗なピンク色だったのに、いつの間に白になったの？エボニー、向きが歪んじゃってるみたい。コロラータタパルタは途中で生まれ変わっています。みんな緑んだけど元気そう。グリーンネックレスとエンジェルティアーズ錦の滝です。ローラ、ゴーラム、乙女心とこの名前のわからないセダムで森になっています。デコラ、福袋のおまけのカット苗を植えた鉢です。みんな元気です。ドルフィンネックレスって垂れないのかな。我が家にフラミンゴがやってきました。
中央を手直しして苗を追加した寄せ植えです。先日お迎えした黒魔王を空いたところに乗せていたら根っこが生えたようです。存在感ありすぎて全部持っていかれました。今一番元気をもらえるアフターグロウ、とっても綺麗な色でいつ見ても素敵です。大きなエケベリアはやっぱり頼りがいがあります。そういえば以前の私の心の支えはリンバスだったな。リンバスちっちゃくなっちゃったから。セトサ V デミヌータセッカピンクベラ2色クリスパテビューティラズアガ2色ドランキンビューティーガールリングアスコブが会長だね。いいよ。水蜜と爪がいいね。レスリーシブランスアルバローズニコール黄色と紫の補色寄せ植え。紫のエキベリアはパールフォンニュルンベルグオーレコロラータタパルタデュナスあ、キリンさんここにいたのね。フラペチーノさんが妖精の森と呼んでくださったレティジア石化ケムクラジャですが水は吸えているようです。いらないカット苗で作った寄せ植え。そんな言い方はないよね。この女の子の表情、いいな。ドイツシャンペーン。ブラックサバス、好き。壁魚蓮。枝の木質化が進んでいます。ここはまだ柔らかいですね。ここも一節だけ柔らかいです。植え替えしたいんだよな。赤ボイデスモロチフィダレモンローズドン。カメレオン錦がピンクになって綺麗。赤ボイリスマリアとローのカップル共同生活はうまくいっているようです。元気なレティシア。私の大好きなボンビシナちゃん、顔面割れです。
真壁穴錦。リトープスくんたち、プリプリ脱皮中です。ピンクウィッチ、先日思い切って頭カットしたんです。切ってくださいの声が聞こえたんです。カットしたがこちら。もう嬉しすぎます。赤ちゃんこんなにたくさん出ています。大きくなれよ。はあ、心に喜びが広がるよ。頭の方はなかなか根が生えずやきもきしましたが、無事生えてきました。レッドベルベットなんて可愛いのでしょう。私はやっぱりお粉が好きです。トロムソのお粉はもう極上ですね。カンテ様、コロラーダ×ブルーサプライズ、ラドレア・アンソニー、あなた素敵よ。イサドラ、七福神、金装菊いっぱい増やしたい。アルケイン、カメレオン錦、オウンスロー、メビナ、アトランティス、ゴールデングロー、まん丸くいい形になりました。同居の普及種も元気いっぱい。エンジェルティアーズ錦、シキミアの鉢なんだけど、お花はグリーンネックレスと同じ。この子たちも見ると嬉しくなります。葉差しから育ったシルエット、モンロー、キャラリアン、シャルルローズ、カバディ、スチール、ファントムオブピンク、カリビアンブルー。来年の冬どんなに綺麗になるかと思うとワクワクします。トランペット、レインドロップ、ピンクタイプ、花芽がすっくと4本。本体のバンプはなくなっているのに、
花芽の葉っぱにランプがあります。ここにもこうやって花芽を伸ばした姿、いいなぁ、かっこいいよ。下からは赤ちゃんが見えています。大きくなってほしいなぁ。フリルが綺麗。赤ちゃんはいないのね。虹の玉と一緒の桜吹雪。綺麗なピンクの新しい葉が出てきました。手前はまだ出てないけど、大丈夫かな？アロマティカス。このテディベアはカットしました。小さなモキモキが出てる。リトルミッシー、なかなか寄せ植えの出番が来ないルビーネックレス。の矢尻に花芽が出ていました。ピンクローザは花芽祭り。ちょっと怖い。蜂の境目がわからないカオス地帯。火祭り。虹の玉とクーペリ、モリモリですね。このベニチゴ、ぎゅうぎゅうでカッチカチ、かわいい。多肉たちは一生懸命生きてるな。私が見ていなくても少しずつ成長しています。そんな多肉がけなげでとっても可愛いです。あ、赤ちゃんいっぱい。最近は多肉に感謝の気持ちが溢れてきます。これからもよろしくねとお願いしたいのです。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録お願いします。ココタニク。